まあ聞け若いの。わしは徳川方の足軽よ。あの戦の時、岡崎から丸太を一本担いで設楽ヶ原まで歩いた男だ。長篠の戦いと聞いて何を思い浮かべる？鉄砲、馬防柵、柵に向かって突っ込んでいく武田の牙。大体そんな絵だろう。だがな、あの日の決戦場は両軍の本陣の間が300メートルほどしかない。歩けば4分だ。その4分の隙間を挟んで田植えを終えたばかりの泥の上で男らは8時間殴り合った。始まったのは朝の6時頃、終わったのは昼の2時頃よ。一瞬で終わった銃撃戦ではない。8時間だ。そしてそこへ至るまでにこういうことが起きている。城から足軽が一人だけ抜け出して岡崎までを3日で往復した。わしらは一人一本ずつ丸太を担ぎ、川沿いに2キロの柵を3つ重ねに立てた。決戦の前夜には3000の兵が松明もたかずに夜の山を10キロ越えている。どれもあの8時間のためよ。わしはその柵の内側にいた。天正3年5月21日、地図と時計であの一日をもう一度なぞってみるか。話はその一月ほど前から始まる。三河の東の端に長篠城という城があった。豊川と宇連川、二つの川がぶつかる崖の上に立っている。川がそのまま堀になる。攻めるに難しい城よ。もともとは武田に取られていた城だが、2年前に殿が攻め落として奥平を城主に据えた。つまり徳川方の城よ。わしらの城だ。そこへ武田勝頼が来た。兵は15000と伝わる。守るのは城主の奥平貞政と城兵わずか500。30倍だ。包囲がいつ始まったかは書いたものによって4月とも5月とも違う。はっきりしているのはその500が10日以上も持ちこたえたということよ。ただし城の中では兵糧がもう尽きかけていた。それにこの城には弱点が一つあった。宇連川を渡った向かいの山だ。あそこへ登ると城の中が丸見えになる。武田はその山を中心に5つの砦を築いて城を見張った。その頃、わしは岡崎の城にいた。東で何が起きているかなどまだ何も知らん。ただ、東からの知らせが日に日に増えていくのだけはわしにも分かった。5月14日の夜、城の中から男が一人出た。奥平に仕える足軽、鳥居強右衛門。豊川に身を沈めて武田の見張りの下をくぐり、そのまま川を下った。向かうのは岡崎。信長と殿がいる。長篠から岡崎まで地図の上に定規を当てるだけでも37キロある。山を越え川を渡って実際に歩く道はもっと長い。その道を強右衛門は一晩で駆けた。翌る15日、岡崎の城の門が騒がしくなった。わしはそこにいた。泥だらけの男が転がり込んできて、水も飲まずに何かを言い続けている。奥平の父を通して信長と殿に城がもう危ういと伝わった。援軍を出すと約束された。ここで休めばよかったのだ。だが強右衛門はその足で引き返した。仲間に援軍は来ると伝えるためよ。そして16日、城へ入ろうとしたところで武田の兵に捕らえられる。武田は言った。援軍は来ないと叫べ。そうすれば命も助け、領地もやる。と、強右衛門は城に向かってこう叫んだ。援軍はすぐそこまで来ている。あと少し耐えろ。と、忍ばのへ引かれ、貼り付けにかけられた。去年36と伝わる。3日だ。3日で、あの男は往復した。そしてな、この貼り付けの姿を忘れられなかった男が敵の側にいた。武田方に従っていた元は徳川の家臣、落合左平次。彼はその姿を自分の背中の旗に描かせた。その旗は今も設楽ヶ原の資料館に残っている。5月13日、信長は岐阜を出た。14日に岡崎へ入り、18日、
連合軍は設楽ヶ原に着いた。長篠城からは直線でわずか3キロ余りの場所だ。だが連合軍はそこから城へ向かわなかった。なぜ3キロ手前で止まったのか。武田を城から引き剥がしてこちらが用意した場所で戦わせるためだと聞いておる。やったのは穴を掘り柵を組むことよ。連合川という小さな川に沿って丸太の柵を立てた。全長は約2キロ。しかも3つ重ねだ。その丸太をどこから運んだと思う？わしらだ。岐阜から岡崎から兵が一人一本ずつ担いできた。柵の木を一本、縄を一束、めいめいが持ってこいとな。わしも担いだ。米も担ぎ、鉄砲玉も担がされた上に丸太だ。道中は散々恨んだが、あれが何のためだったかは指揮官の先見性も含めて3日後にわかる。柵の前は田植えを終えたばかりのぬかるんだ田で足が沈む。馬はもっと沈む。信長はそこまで見て場所を選んだと一説には言われる。野戦に城を建てたのよ。5月20日、両軍は向かい合った。だが動かない。武田は鉄砲も弓も届かないところに陣を張っていた。向こうが動かなければこちらにも打つ手はない。柵などというものは敵が来なければ何の役にも立たん。その世の軍議で殿の重臣酒井が言った。城を見張っているあの山の砦を背後から襲いましょうと。ところが信長は笑って却下した。田舎侍の考えそうな策だとな。軍議が終わってから信長は殿と酒井だけを呼んだ。さすが酒井だ。面白い。どこに敵の患者が紛れているかわからんからああ言ったのだ。すぐやれと。これは噂話で聞いたことなのでどこまで本当かはわからん。だが酒井は動いた。その世のことよ。兵は3000から4000、鉄砲は500。狙う飛びガス山は直線ならわずか3キロ半の先だ。なのに酒井は豊川を渡り、川沿いを南へ下り、船付山を回って山の裏へ抜けた。歩いた道はおよそ10キロ。夜の山を松明も焚かずに3000の人間が越えたのよ。席一つで気づかれる。わしはその頃柵の内側で寝ていた。酒井らが山にいたと知ったのはずっと後よ。聞いたとき背筋が寒くなった。明け方背後から声が上がった。砦は崩れた。ここで話がつながる。砦が落ちたということは長篠城の包囲が解けたということだ。酒井は城の兵と合流し、そのまま武田の背後へ回ろうとしていた。つまり武田は前に柵、後ろに酒井という形になった。だから武田は動いた。よく言われるのは武田が猛然と柵へ突っ込んでいったという絵だ。だが順番はこうよ。挟み撃ちを恐れて動かざるを得なくなった。突撃したのではない。突撃させられたのだ。5月21日午前6時頃、武田の左手山形正景の隊が徳川の大久保勢に攻めかかった。そこから終わりまでおよそ8時間。柵の内側から見えたのはこういう光景だ。殿の本陣がある壇上山と山形が構える台地との間は300メートルほど。歩けば4分の距離よ。その間に連後川が流れ、両岸は田植えを終えたばかりの泥だ。新しい暦に直せばこの日は7月9日。梅雨の終わりで前の日は雨だった。足が沈む。馬はもっと沈む。わしらは柵の隙間から槍を出した。向こうは泥に足を取られて思うように動けん。あの丸太はこのためにあったのだ。300メートルを渡るのに命がいくつもいった。それが8時間続いた。日が高くなる頃、武田は退き始めた。その日のうちに武田の名のある将が次々に討たれた。山形正景、馬場信春、内藤正秀、土屋正継、真田信綱と正輝の兄弟、原正胤、信玄の代から合戦を支えてきた者たちよ。一日で消えた。では何人死んだのか。これがな、書いたものによってまるで違う。清朝後期は1万余りと書くが、数千、千余りと書かれているものもある。10倍違う。どれが正しいのかわしにはわからん。わかるのは
数えた者などいなかったということよ。柵の内側にいたわしらも外に何人転がっているかなど数えなかった。一つだけ後の世に数えられたものがある。あれだけ撃ったのだから鉛の弾は数えきれぬほど落ちたはずだ。ところが長篠城と設楽ヶ原から見つかった鉄砲玉は合わせて38個しかない。戦の後で拾い集めて溶かして作り直したのだろうと言われている。鉛はそれほど惜しいものだったのよ。しかもその弾を調べたら国内で採れた鉛だけではなかった。中国、朝鮮、遠くタイから来た鉛まで混ざっていた。武田勝頼はわずかな人数を連れて甲斐へ帰った。武田が滅びるのはここから7年後のことになる。勝ったはずのわしらの側もその晩は誰も騒がなかった。最後に一つだけ引っかかる話をしておく。お前さんが思い浮かべた長篠は多分信長が鉄砲で武田を破った戦いだろう。だがな、江戸の間この戦いは徳川が勝った戦いとして語られていた。勝った側に殿がいて、その殿が幕府を開いたのだから当たり前よ。それが幕府の倒れた後、信長が戦国の英雄として見られるようになって、いつの間にか信長の鉄砲の勝利に書き換わった。そう見る研究者がいる。もっともわしは殿の側の足軽よ。徳川が勝った戦いと言われる方が正直気分はいい。だからわしの話も話半分に聞いておけ。同じ一日の話が語る側の都合で二度塗り替えられたわけだ。わしが覚えているのは鉄砲の音ではない。担いだ丸太の重さと足が沈む泥の冷たさよ。これが戦国の決戦ってわけだ。今も新城では毎年8月15日に信玄塚で火音取りという行事が続いている。死んだ者を送る日よ。450年まだ続いておる。次に地図で辿ってほしい合戦があれば教えてくれ。よければ高評価と登録を頼む。